冗談じゃないの。もうやんないでしょ。はい、2回目の登場のミルカです。よろしくお願いします。最初の曲はですね、こんなでっかい楽器出てきましたけど、このサンポーネの親子みたいな感じなんですね。トヨスっていう楽器ですけど、サンポーネの名前なんですけど、これ、低音楽器なんですよね。で、これを中心にしたミラッサっていう曲になります。我が種族っていう意味ですね。ミラッサです。聴いてください。よろしくお願いします。
はい、ミラッサでした。我が指導部ですね。今ちょっと面白い機会だったんですけど、三方で一つの楽器を二つに分けて、私のミソ、向こうがシファーラみたいな感じで、そんな風にですね、コンテスタードなんですけど、二人で一つのメロディーを吹く弾き方です。こんな吹き方ですね。はい、次はムナスカチャイっていう曲です。さっきも言ったんですけど、ボリビアのカルカスっていうのはですね、日本に来るということですけど、その曲です。ちょっとね、3方でこれが3人ぐらいみんなで作る曲なんですけど、聴いてください。みんなはい。はい、じゃあ、まず、ムナスカチャイです。
そういう意味だったかな。I love you。I love you っていうのは意味だそうです。よく知らないですね。現地だったら。スペイン語でもないんだと思う。わかんないけど。はい。アイマラゴっていうなんか、昔ね、耐えた言葉、かけてるのかな。まだ使ってるそうです。ちょうどなんでいい加減ですね。はい。まあそんな感じで。そう、私たちフォルクローレっていうジャンルの音楽をやってるんですけど、その中でおそらく一番有名な曲、多分この中で一人も聴いたことがないっていう人がいないんじゃないかっていうぐらい有名な曲です。若い人はご覚悟のですね。1970年代、80年代かな、サイモン・ガーファンクルが歌って大ヒットした「今度は飛んでいくエルコンドルパサ」という曲なんですけど、もともとは、南米の方のペルーの曲だそうです。この人、こちらが一番詳しいので、今日喋れって言われて、ペルーの曲ですけど、今度は飛んでいくという曲ですね。演奏しますので、聴いてください。よろしくお願いします。
はい、ありがとうございます。第3部、の私たちの曲が最後の曲に、なってきました。弓自体ということですね。はい、ちょっとここで私事なんですけれども、今日の受付の人から「いえいえ」って絶対言えって言われてるんで、脅迫されてるんですから言いますけれども、私は45歳です。そういう話じゃないね。はい、実は私はこの春に結婚することになりました。ホテル沼津キャッスルという非常に素晴らしい今日いらっしゃってくださってるんですけど、そちらでお世話になることになっております。すいません、また私事でそんなことになっておりますので、よろしくお願いします。何がよろしくお願いします。思いません。そんなことになっております。で、なので今日がこれが最後の曲で全然関係ないんですけど、「弓自体」という曲なんですね。非常にノリのいい喧嘩祭りの曲なのかな。喧嘩祭りっていうか喧嘩しながらあと踊るようなね曲なんですけれども、今日何踊りグループがいますので、よかったら手拍子足拍子盛り上げてください。最後の曲になります。弓伝いです。よろしくお願いします。子供さんいたらどうぞ前に来て一緒に踊ってください。
ありがとうございました。ミルカさんにもう一度大きな拍手をお願いします。はい、ちなみにお二人の結婚披露宴4月にあるんです。沼津キャスターです。司会はカツアン大会やります。どうぞよろしくお願いいたします。はい、こんな盛り上がった後にミモリーさんやりづらいと思うんですけれども、いやこの後はですね、皆さん抽選会の前最後のお楽しみでございます。やってきてくれます伊豆が誇るバスシンガー、現役のバスの運転手さんがギターを持ってですね歌ってくれますので、非常にやりづらいと思いますので、どうぞ皆様温かい気持ちで見ていただければと思います。こちら今セッティングしますので、今しばらくの間お待ちください。ロビナミルカさんありがとうございました。